脳科学に基づいた恋愛に関する雑学。初デートの長さは3時間以上が理想。緊張が解けて本音が出始める時間だから、秘密を共有すると親密度が上がる。自己開示には信頼を深める効果があるため、実は欠点を見せると好感度が上がる。プラットフォール効果が働き、欠点に親しみを感じるから、午前中に書いたラブレターは成功率が高い。脳が活発な時間帯に書くと率直な感情を伝えやすいから、会う回数が多いほど相手への好感度が上がる。接触を繰り返すと親しみを感じやすくなるから、相手の仕草を真似ると好印象を与えやすい。ミラーリング効果により脳が親近感を感じるため。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録と高評価をお願いします。